ロート製薬公式 YouTuber のネバセイココロです。弟のオトです。今回やる企画は効き目薬選手権。おまあ逆になんで今までやってこなかったんだっていうくらいベタな企画なんですよね。確かに、いや定番だよ、うん、定番え確かにだって公式だよ。まあまあまあ公式だからね。まあ企画説明すると、今から私が数種類の目薬を名前を伏せた状態で刺してもらいます。その中からどれが V ロートプレミアムかを当てるというチャレンジ企画です。おーまあこれはね当然私できますよ、公式だから。本当にできんのこれ。いや余裕余裕、当てられます当てられます。大丈夫、日々ね、目薬を刺している私、しかもロート製薬の社員、絶対当てる。すごいね、自分でハードルガンガン上げてんじゃん。それでは早速企画いってみましょう。あーごめんなさい、これ取り直し聞かないよね。さあそれじゃあ、はい姉ちゃん、はい目をつぶってください。わかりました。はい、そしてね、見てる方にどのラインナップなのかっていうのをお教えしたいと思います。こちらですね。はい、こちら今全部で4種類ご用意しております。4種類か。じゃあね姉ちゃん、はい目薬俺が刺していくけども、うん、準備はいいですか。いやもちろん、今めっちゃ疲れ目なのでありがたいです。あーよかった。さあじゃあね、今から4種類刺していきますから、はいその中のどれが V ロートプレミアムか当ててください。わかりました、いきましょう。まず1番目の目薬からいきたいと思います。じゃあ右目でお願いします。わかりました。はいじゃあいきます。はい、はい、どうでしょうか。いやーこれめっちゃ清涼感ありますよ。おこれは違う気がするけどな、めっちゃスッキリしました。もう探ってますね、うん、いやまあね、まだ1番目だからね、まだまだ。なるほど、うん、わかんないよ。じゃあどう、もう2番目のいけそう。いけそう、もう1番はあこれかなって頭に思い浮かんでるから。まあちょっとね、目薬だからね、うん、ゆっくりね時間を置きながら、はい行きましょう。じゃあ2番目の目薬いってみましょう。はい次は左目でお願いします。わかりました。はい2番目、いやいかがでしょう。これも割とスッキリする。いやちょっと待って、これはいやめっちゃスッキリするけどな、どうだろうな、難しいね。でもさっきのよりかは清涼感強いかもしれない。なるほど、うんこれは、うん、うん、まあどんどんいかないとねちょっとわからないかも。ちょっと待って、やばい、いやわかるわかるわかるんだけどねえ、すっきりする、疲れ目だからかな、余計に私今めっちゃすっきりするんだけど。まあいいことじゃない、うん、じゃあいけそうかな、そろそろ。そうね、3番目いってみますか。3番目じゃあ行ってみましょう。はいはい、というわけで、いやさっき右目に刺してもらいましたよ。ええ、うん、交互にね刺していってるけど、3番目どうでしたか。いや、いや、これさちょっとすっきりするやつから刺してるだろう。え、何？いや、全部すっきりするんだが、待って、何言ってんの？清涼感、そんな強くないものもあるはずなんだよ、多分。え、めっちゃすっきりするんだけど、なんで？疲れてんじゃないの？で、強いもんから言ったでしょ。やばい、清涼感が分かんなくなってきたんだけど。いや、ちょっと何言ってるかよく分かんないですけど。待って、公式だから当てなきゃいけないのよ。おー、そうだよ、これちょっと間違えられないからね。でも、どれが V ロートプレミアムかを当てればいいんだもんね。そうだね、うん、うん、オッケーオッケーオッケー。何番目かっていうのはね、あ、待って、次で最後？そうだよ、もう4種類だから次で4番目が最後です。わぁ、わかった。もう早速、じゃあ行きますか。うん、もうちょっと置いた方が。じゃあ4番目行ってみましょう。次左目です。はいはい、4つ目。いや今めっちゃ私の目スッキリしてます。そうだろうね、めっちゃ遠いところまで見渡せるようなね、スッキリとしたお目目になりました。ちなみにどうでした？いやでもね、あの一番清涼感がなかったの。なるほど。そう、あんまりそのクッてくる感じはなくて、なんかソフトにじんわり広がるって感じがしたから、ほうほうほう、うん、うん、なんとなく予想は立てられたかな。はい、はい、じゃあ4種類差し終わりましたんで、早速姉ちゃん、 V ロートプレミアム何番か、
お結構悩んでるね。いやね、簡単だと思ったんだけど、まあ、ちなみになんだけど、はい、この中に他社製品が混ざっておりますんで。いや、やばい、やばい。え、本当に？え、やばくない？うわ、ずるい、ずるいぞ。いやいや、でもね、姉ちゃんならちょっと待って。結構悩んでるね。わかった、はい。お、答えが出ましたか？答え、正解お願いします。はい、Vロートプレミアムは2番です。じゃん。残念。いや、余裕、当てられます、当てられます。なんで残念でした。あ、じゃあちょっと待って、2番目のやつ言っていい？何が？え、悩んでたやつと言って。あ、悩んでたやつ、いいよ。4番。残念。やばい、取り直したい。待って、あ、3番。はい、あー、3番でした。あれ、ちょっと待って、これ事故じゃない？大丈夫？いや、事故だよ。いや、待って、やばいかもしんない。これ取り直し聞かないよね。もうやっちゃったんだけど。え、ごめんなさい。もう、でも公式って名乗ってもいいですか？公式のままでいさせてください。まあね、疲れてたんだよ、姉ちゃん。やばい、疲れてたから。いや、もう、え、ちょっと待って、やばい。じか、ちょっとね、俺が意地悪な指し方をしたからね。そうなのよね。いや、悔しい。今度リベンジします。絶対にリベンジします。ご視聴ありがとうございました。おすすめ動画を見ればと思った人はこちら、チャンネル登録をせればと思った人はこちら、 Twitter を見ればと思った人はこちらをチェックしてくださいね。ネバネバ言い過ぎと思った人はグッドボタンよろしくお願いします。